どうも、平成生まれのラッキーボーイこと、松井氏です。さあ、今回はですね、こちらの動画をやっていきたいと思います。こちら、J2 リーグ第6節、大分トリニータ対 FC 琉球徹底分析っていう感じでですね、今回は大分トリニータの動画をですね、久々にやっていきたいと思います。まあ、今回の試合ですね、まあ、リアルタイム生配信も行いましてね、本当にね、多くの方がですね、平日なのに来てくださって皆様本当にありがとうございました。で、あとですね、ちょっとね、配信っていうか、ちょっとね、配信終わってからですね、分析動画をですね、投稿するまで、ちょっと遅くなって申し訳ございませんでした。まあ、ですね、これに関してはですね、理由がございまして、まずはですね、途中で代表戦を挟んでしまった。で、もう一つはですね、途中でですね、まあ僕がですね、頭痛にですね、侵されてしまいまして、まあめっちゃですね、調子悪くなっちゃいました。はい、まあ簡単に言っちゃえばもう過労ですね。はい。まあ、6チーム見てればね、そういうこともですね、やっぱ起こってしまいますね。で、今回の試合なんですけども、まずですね、結果からいきますと、大分トリニータはですね、4対1で勝利いたしました。本当に素晴らしい。ね。で、今回なんですけども、まずですね、まあ、なんで大分が勝てたのか、まずはですね、その1がですね、まあ、当然ながらですね、今回選手の質すごく良かったんですよ。FC 琉球、実はですね、この似たようなスタイルを取ってくるチームなんですよね、大分と。似たようなスタイルのチームの対戦だった。で、そこで選手の質があった。で、もう一つはですね、今回、まあ、センターバック、とにかくこのセンターバックが良かったんですよ。このセンターバックが、J2 とか、本当に J1 の、なんて言うんだろう、残留争いしてるチーム。戦術的に仕込めてないチームですかね。そういうチームでもなかなかできないことを今回やってまして、これをですね、皆さんに紹介していきたいと思います。で、もう一つは今回の試合ですね、勝てた要因っていうのはですね、まあ僕のおかげですね。はい。まあ何よりですね、平成生まれのラッキーボーイです。で、最近のですね、リアルタイム生配信、そして最近のですね、直近見に行った試合、全部勝っております。はい。まあなんでね、まあ実はですね、今連勝中の男っていう感じで、まあやはりね、勝ち点3を呼ぶ男っていうのはですね、まあ僕のことだなと思っておりますので、まあこのですね、平成生まれのね、ラッキーボーイがですね、今ですね、まあ波に乗ってるっていう感じで、まあこれがですね、大分にですね、まあ風を起こしたっていうのがですね、ありましたので、まあ今回の試合ですね、勝ったのかなと思っております。なんでね、今回ですね、この平成生まれのね、ラッキーボーイね、松井氏がですね、今回大分トリニータのですね、分析をしていきたいと思いますので、皆さんですね、お付き合いいただけたらありがたいかなと思っております。そんな感じでよろしくお願いいたします。というわけで、両チームのスタメンをタクティカリスタで紹介していきたいと思います。まあ、そんな感じでですね、両チームのですね、スタメンなんですけども、まずですね、大分トリニータ。大分トリニータに関してはですね、4-4-2でした。で、今回ですね、伊藤選手、香川選手がですね、今季初スタメンっていう感じになりまして、あとはですね、伊佐選手もですね、今季初スタメンでした。で、伊佐選手に関してはですね、まあ、ようやくのですね、起用になりましたね。大分トリニータのですね、ファンサポーターの皆さんはですね、伊佐のですね、起用をですね、本当にですね、待ち望んでましたね。まあ、本当にこの伊佐選手、今回ですね、オフザボールのところすごく良かったですね。そして続いてはですね、FC 琉球、FC 琉球に関してはですね、4-4-2でした。で、今回ですね、FC 琉球ですね、ターンオーバーをですね、ターンオーバーをですね、してきましたね。まあ、ここにですね、野田草野がですね、今回スタメン、そして池田選手もスタメンっていう感じになりまして、で、あとはですね、個人的に気になった選手って言いますと、ここの上里選手。上里選手のですね、この、ボール配球すごく良かったですし、あとダウンスリーするタイミング、すごくですね、ややこしかったですね。まずですね、じゃあ、今回ですね、最初に言った、琉球と大分、実は似たようなスタイルを取ってくるチームだよっていうことを、今回ですね、琉球のビルドアップ、そして大分のビルドアップ、それをですね、両方紹介していきたいと思います。そんな感じで、どうぞ。今回、お互い共通点がございまして、それがですね、サイドバックを高い位置に上げること。これがですね、同じ共通点だったんですよ。で、まずですね、大分に関してはですね、まあ伊藤がですね、サイドバックで高い位置に行きます。そして香川も伊藤もですね、こうやって高い位置に行きます。そして、ミサオペレーラがですね、まあとりあえず幅を開く。そしてそこのですね、間に小林祐希が降りてくるっていうことをやってました。こうやってですね、ダウンスリーをですね、してましたね。で、そして下田がアンカーか。そして小林聖吾とですね、町田大和に関してはですね、ボランチ脇で受けるっていうことをですね、やってました。で、ゴヤ・イサに関してはですね、まあ、ゴヤに関してはですね、こうやってバイタルのところでポストプレイみたいな、まあ、中央でポストプレイするみたいな感じのことやってまして、イサに関してはですね、ポストプレイってよりかは、こう、ライン間でですね、まあ、最終ラインとですね、割と駆け引きしてたのかなと思いました。琉球に関してもですね、サイドバックの選手高い位置行きます。サイドバックの選手が高い位置行きまして、そして、大森、岡崎で、まあ、幅を取るっていう感じになってました。最初はですね、2センターバックで回してたんですけども、やっぱきつくなってですね、ボランチの選手がですね、やっぱ降りてました。で、ここの上里選手が降りてきて、ここの竹澤選手がワンアンカー。で、伊佐、
小屋っていう感じになってました。で、この時にですね、伊佐小屋もですね、やっぱ3対2の状況になってますので、この時、サイドハーフの選手ね、実はこれですね、琉球も同じことやってたんですけども、琉球もですね、サイドハーフの選手がですね、出てきて、そしてですね、小林祐希、下田、町田山とっていう感じになってまして、そしてこのサイドハーフの選手もですね、こうやって中に絞って、ボランチ脇で受けるっていうことを意識してました。で、こうやってですね、お互いですね、今回433とですね、ハイプレスで433みたいな感じのですね、守備をですね、お互い取ってきました。で、その時にですね、サイドバックに関してはですね、琉球もですね、大分もですね、このサイドバックの選手が出ていくとか、サイドハーフの選手がですね、こうスライドしていくとか、いう感じになってまして、似たようなスタイルをですね、今回の試合、まとってくるんですよね、本当に。で、今回の試合ですね、この同じようなビルドアップを取ってくるチーム、そして同じような守備を本当にしてくるタイプのチームだったんですよ、今回琉球って。ただ、それでもなんで差が生まれたのか、それはさっき言いましたセンターバック。このセンターバックがすごく今回の試合ですね、めちゃくちゃ良かったですね。ミサオペレーラのですね、まあスライドですよね、単純なスライドのところ、今回ですね、めちゃくちゃ早かったですね。まあ特にですね、ペレーラの対人守備、本当に素晴らしかったですね、今回の試合。だね、ここの守備の能力っていうのはですね、今回、まあ選手の質のところもありますけども、それがですね、まあダントツで今回大分の方が良かった。で、今回の試合ですね、実は、それ以上にですね、すごく良かったポイントがございまして、それがですね、センターバックとしての駆け引きとか、センターバックでパスをもらった時の整体。ね、これなんですよ。この整体っていうのが、自分がですね、こうパスをもらうとき、まあサッカーやってる人だったらわかると思いますけども、こう自分がこうパスをもらうときに、これですね、次のパスコース、トラップして次のパスコースに向けておへそを向けるんですよ、これ。これが整体なんですよね。今回のですね、琉球はですね、このセンターバックとしてのこの整体のところとか、もう一つは今回これ喋りたかったのは、センターバックとしての持ち運んでの駆け引き。これね、すごく大事だったんですよ。それが琉球と大分でだいぶ差が現れてました。なんで今回ですね、この大分のボールを持ってからの持ち運ぶ動き、そして整体、これをですね、画像で紹介していきたいと思います。はい、その中でですね、これですね、22分24秒のシーン。これですね、2点目のですね、得点になったシーンですね。これですね、ミサオ選手はですね、一回香川選手に対してですね、パスを出すんですよ。で、この時にですね、香川選手、今回ですね、あんまですね、触れてなかったんですけども、この香川、伊藤のですね、サイドバック。この香川、伊藤サイドバックはですね、このファジーゾーン、サイドハーフとサイドバックの曖昧なゾーン、ここをですね、ちゃんと取ることがですね、できてました。で、そっからですね、精度の高いクロスをですね、香川では左で送ってた。伊藤に関しては右で送ってました。で、今回ですね、このファジーで待ったこともあって、今ですね、サイドハーフの選手をですね、香川選手ですね、釣り出すことがですね、この試合まずできてました。で、その時にですね、ミサオ選手はですね、一回、香川選手に対してですね、パスを出すんですけども、これですね、一回ちょっとこの体の向きとかですね、香川選手の位置をですね、注目してもらいながら、次のシーン。はい。一回ですね、香川選手ですね、一回ミサオ選手に戻しました。で、この時にですね、ミサオ選手素晴らしいのが、まずですね、体の向きご覧ください。はい。整体のですね、体の向きですね、まあ、おへそのところ、まあ、上半身のところですね、まあ、注目していただけますと、これですね、香川選手に対してですね、もう次のですね、この香川、そしてですね、サイドハーフにいる小林誠吾に対してですね、次のですね、パスコースに向けて、もう体の向き、ちゃんとですね、もうこっからのですね、整体がですね、もうできてるんですよ。そしてですね、これ何より素晴らしいのが、これですね、実は開幕からですね、すごく成長したなっていうポイントでして、ミサオペレイラ、今回ですね、このミサオ選手に関してはですね、このセンターフォワードの選手を釣り出す。これですね、センターフォワードの選手を釣り出して、そっから裏を出す。これですね、なかなかですね、甲府戦、最初見た試合のですね、甲府戦ではですね、なかなかできてなかったんですけども、これがですね、今回の試合、琉球相手にですね、まあ琉球がですね、ハイプレスかけてくるっていうのもありますけども、これですね、琉球相手にですね、これがちゃんとできていた。これがですね、とにかく素晴らしかったですね。そしてですね、次のシーンで、はい、一回ですね、こっから、ミサオ選手ですね、まあ、体の向きがですね、もうパスコースに向けてありますので、こっからですね、ミサオ選手が素晴らしかったのは、一回持ち運ぶんですよ。一回持ち運んで、そしてですね、次のサイドハーフを釣り出すっていう作業に出ました。で、案の定ですね、このサイドハーフの選手をですね、釣り出すことをですね、してました。そしてね、センターフォワードの選手もですね、この試合でですね、ちゃんと釣り出すことが、まずできてました。そしてですね、おまけに言いますと、この小林誠吾選手に関してはですね、今度サイドバックの選手を釣り出すんですよね。このセンターバックとしての駆け引き。
ペレイラもですね、ミサオペレイラ、まあ、特にですね、今回の試合だとミサオ選手すごくですね、目立ちましたね、前半に関しては。で、このミサオ選手がですね、このパスをもらう前に次のパスコースに向けてちゃんと整体をして、そっから3対2の状況をちゃんとチームで作った上で持ち運んで、相手を引きつけて裏、これがですね、できてたっていうのがですね、本当に今回の試合、後方でのですね、ビルドアップの時に前からはまらないことをですね、有効活用して、それがですね、まあ選手の質っていうのもですね、大分に関してはすごくありますけども、これがですね、できるですね、J2 の選手、なかなかいないっていうのをですね、今回の試合でですね、皆さんに分かっていただきたいなと思って今回紹介させていただきました。まあそんな感じで今回ですね、大分トリニータ対 FC 琉球のですね、分析をしてみましたけども、いかがだったでしょうか。このですね、センターバックとしてのですね、整体、そして持ち運んでの駆け引き、これがですね、今回すごくですね、僕は良かったと思います。特にですね、このミサオペレイラ、で、今回ミサオ選手はですね、センターバックにですね、今回起用されましたけども、このミサオペレイラのですね、センターバックコンビ、すごくですね、評価いいと思います。なので、ね、今ですね、ミサオペレイラのですね、2センターバックがですね、今後、起用されると思いますし、センターバックとしての最適機会を一つ導くことができた。選手の配置のところとか、選手の組み合わせのところで、ちゃんとですね、こう、役割分担がですね、大分に関してはすごく今回の試合ですね、はっきりしてたっていうのもありまして、今回の試合ですね、4対1で、まあ、攻撃陣爆発っていう感じで、まあ、ゴラッソもですね、途中ありましたけども、まあ、そのですね、ゴラッソも途中ありつつも、ただやっぱですね、この選手の配置のところでちゃんと攻め切るっていうところはですね、下平監督、本当にですね、修正能力、本当に早い監督だなと思いました。まあ、声出してね、歓喜余ってるね、面白おじさんとはですね、やっぱ全然違うなっていうのはですね、今回の試合でですね、改めて思いました。そんな感じで今回ですね、本当に大分の選手たちですね、皆さん勝利おめでとうございました。で、ファンサポーターの皆さんもですね、本当に、まあ、最高の瞬間だったのかなと思っております。今後もですね、大分よりの使者ですね、歌わせてください。まあ、ちゃんとですね、いずれ解禁できると思いますので、その時はですね、絶対歌いに行きたいと思います。そんな感じで次回の動画でお会いいたしましょう。さよなら。